別府国際観光港クルーズ船連続入港、3月23日セブンシーズエクスプローラー、24日ノルウェージャンジュエル、25日ダイヤモンドプリンセス。セブンシーズエクスプローラー、55,254トン224メーター。
294M。
作業員5人がかりです。お疲れ様です。船速も陸上側も軽船作業は危険な作業になります。ロープの張り合わせ時は離れて油断してはいけません。一等航海士からどやされますよ。ただの怪我では済まされません。命に関わります。ベテラン新米関係ありません。入出港スタンバイ作業で一番多いと思われる事故の一つです。自分の身は自分で守る、船乗りの常識だと思います。
30M。
最後までご視聴ありがとうございました。またね、バイバイ。